うわ、無理か。無理っぽいですな、やっぱ。泳ぎはいける。すんげえ縁があるな。遊漁場の購入迷惑駐車しないキャッチ&リリースゴミは必ず持ち帰りお願いいたします。これは結構やっぱ人が入るような、人の踏み跡っぽいのが。うわ。よし、無事入廷。皆様こんにちは。里川開拓でございます。おそらくこの川最後のロング区間、目的とする崖地点まで行けるかどうかわかりませんが、登りたいと思います。この区間結構釣り人であろう車が止まってるんで、おそらく渋いと思います。そしてなんちゅっても梅雨明け以降ほとんど雨降ってないんで、むっちゃ渇水気味です。釣れんかったら地獄の工程やな。おったな。おーし。ちっちゃ。イダ。やっぱイダいるんだな、この辺。ウグイっすね、ウグイ。
ああ、やっぱ足方あるな。ああ、虫がうぜ。耳の横でプーンっていいよ。これはやっぱ相当人来てんな。おお。ああ、バレた。まやったちゃうよ。これは帰り足取りを見ろな。もらって一回は行ってみなんだわからんけんな。もう二度と入らんと思った。多分。そうね。魚の使う区間ってこんなもんやんな、マジで。足跡はあるし。おらんことはめっちゃだけどな。うわ、ちょっと休憩。大きく休憩。はあ、ああ、一応目標の滝着いた。これは超えれそうやな。よし。なんだ。おー、ヤマメっぽいな。やっと釣れたよ。あ、違う。虹ちゃんやな、やっぱり。やっと釣れたけど。虹ちゃん。虹ちゃんです。あー、外れた。ここは溜まっとうのか。
おー、すげえ。わあ、これ見に来れただけでもいいかな。よしとしよう。あ、怪獣がおった。おお。虹やろ。虹やな。虹パランナットっぽいな。ボロボロやな。ボロボロ虹ちゃんやな。でけのなんかな。うわぁ、いけるんじゃねえかな。ゴル塾か。お前よりちょっと下流に入れそうなとこ見つけたんで、多分ちょっとやろうけど、やってみようかと思います。時間余ったんで。これから下はもう本当にさすがに厳しいかもしれんな。見た感じ。結構人入ってんのかもしれんな、これ。軽く道っぽくなっとうもんな。あべ。すごっ。やっぱりすげえ。うわ。すげえ。すげえよ、これ。大丈夫なんと。よし。皮むっちですよ。皮むっち。
うわ、無理か。無理っぽいですな、やっぱ。泳ぎはいける。すんげえ縁があるな。お、なんか食った。なんやろ。川道か。こういうとこは川道よな。すごっ。全部早これ。ヤンブっぽいな。ああ、繋がったことはな。あの辺か俺だってないかな。違うっけ。最後までご視聴ありがとうございます。